行くぞ。ドラゴンダイブだ。ドラ、あの、ハンターハンターのあの、デノみたいな。ドラゴンダイブ。ははは、しっかり、しっかりしてるわ。お願い。あれ、耐えるんかい。お前、絶対俺はフローゼロを許さない。お願い。ああ。じゃあ、始める前に行きます。ラティオス、アカネール。コカサルでます。ユニシャンが分かんないか、分かんないからコカナしそうだね。いきます。イントレいいね。よし、金ねじき戦。何パーかな。うぶいね。奇跡を起こすわ、初心者が。行くぞ。この調査分析マシン越しに見えるのは、なるほど、君がレンタルしたのはラティオス、ハガネール、コカサル。なるほど、いい組み合わせだな。最近あんま何も成し遂げてないからさ、ちょっと何か成し遂げたいんだよね。お互いを助け合う友情たっぷりのチームだな。わかる。うん、そうだな。 62% ってとこ、まあまあ高いじゃん。あ、今の数字は気にしないで。じゃあ行きます。今回は負けないですよ。よっしゃ、行くぞ。マジで絶対勝つ。あ、手に覗くな。確かにこいつ不正してるぞ。弱い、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 弱い。俺が初戦で一番最初に捨てたフローゼル、これがマジでもう100年考えるわ。フローゼル水来たよ。初手できつい。ネイルに交換するとめっちゃ安定すんだよ。アクアパー、アクアテール。あ、でも2回で死ぬ。あ、ダメだ。アクアテール2回で死ぬ。ここで流星群で勝てるんだから、流星群と外してもさっきの考えをもう一回やればいい。大丈夫、俺当てる。大丈夫、絶対当てる。ネジキがやってなければ当たる。流星群打ちます。絶対当てろよ。うう、いいか分かってるな。ネジキ絶対に外させるなよ。いくよ、流星群。ねえ、ポケモン様がやらせはしないよね。そうだよね。してない、してない。出た、出るよ。90%。降水確率 90% だってね。絶対雨降るんだから。流星群、おりゃ。え、あ、そうだ。速度を曲げてんだ。急所以外。急所だけが負け。当てろ。あはははは、やってるわ、やっぱり。まあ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 、それは勝つだ。でしょうね。それはもうしょうがない。運悪いから。そうだね。アガネールに出物しかない。クリアしてゴイゴイスしたい。確かにプロスピの。え？交換読みのアクアテール？交換読みじゃなくて、もう。アクアテールで落とせるからか。なんで、なんでアクアテール来たの。え、なんで落とせるからか。アクアテールって100%なのかな。噛み砕くって 100% じゃなかったっけ。交換読み、交換読み命中率 100% だよね。読まれてる？配信見られてる？もしかして。
交換読みのアクアテール、あ、コッコだ、コッコで勝てるわ。じゃあこっちも、こっちもやるならこっちもやろう。え、ナイスだ。だからランダムで選ばれたのか。え、でもアクアテール命中率 90% だよ。そんなん関係ねえんだ。マジか。じゃあコッコするしかないや。これもうフローゼルに全員負ける、全員負ける。これ爪とアクアテール外し、そうだね、そうだね、そうだね。まあ選ぶのは大爆発しかないよね。行こう、もう行こう。あー、負けた。いや、まだ諦めない。俺は9回2アウトまで諦めない。いや、9回2アウトになっても諦めない。フローゼルってそんな早いんだ。同速だけど豪華ザル、なんか噂によると負けてるっていう。話が出てるんだけど、小林361、ああ負けてるわ、あ負けてる負けてる、340だから負けてる。ああ負けてるわ。よし、しょうがない。これ出すのはどっち出した方が確率高いかな。ラティオスだよね。ゴーカザル出してもさ、落とせないじゃん。ラティオスだよね。誰が陽気なのかって。そうだね。まあしょうがない、しょうがない。性格とかって何なのかな。いや待ってるわ。こうか。今のところの状況は、9回裏2アウトランナーなしで9対0ぐらいかな。でバッターが今まで1回もホームラン打ったことない人みたいな感じ。ロッテの岡田みたいな感じ。あれの方がアクアテール外しの確率が高い。あ、そっかそっかそっか、あれの粉があるから。なるほど、そういうことか。でもさ、2回連続で避けなきゃいけないってことだよね。スソラビ打つってことでしょ。あー、いや日本バレからの、日本バレからのソラビームか。ソラビームで落ちるの。ちなみに開けるのは1回でいい。2回避けないと。だってかわして気合玉。あ、そうだ、気合玉。そうだな、9回2アウトで9点差あったらみんな帰ってくよな、観客。でも逆転するときもあるんだぜ。日本バレのおかげで耐えられる。日本バレを打つと2発耐えるってこと。あ、じゃあ1発耐えるってこと。野手が強い。あ、1発耐えるわ。だからそうだね、日本バレして1発避けてソーラービーム当てるってこと。全然ある、全然ある。うん、まあもちろんかわす。いや、でもやっぱり確率の高い技を打っていくのが俺のデータねじ式だから 90% でしょ。外す外す、俺がだってあれなんだから、流星群外したんだから。
相手って話す外す確率はある。もうかわせてて、もちろんかわす、外れるか光の粉で避けるか知らんけど、日本バルしてソーラービームだね。うん、日本バルしてソーラービームだ。だ、気合玉だと一発当てればそれで死ぬからってことか。でも 70% だよそれは。日本バルでソーラービームだな。気合玉外したらもう目も当てられない。だからかわしたら絶対勝てる。日本バルソーラービーム、それで決める。それに決めた。もう一回遊べるドン、もしくはここで絶対勝つか。よし、行きます。避けな、よー、ほらな、言ったでしょ、9回裏ツーアウトからでもまだあるんだって。外したのか今の。こいつかわした、ソーラービーム打ちます。あ、間違った、気合玉だった。あ、違う、そうだ、これ耐える耐える耐える、あ、いいんだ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 、優勝は負け。ああ、なるほど、わかったわかったわかった。こういう時は強気に気合玉打っていかなきゃいけないっぽい。優勝ね、オッケーオッケーオッケー、大丈夫よ、勝ってよっすね。これまた外してもらう。で、流星群絶対当てる。今9回で2アウト15点差になったけど、大丈夫。いや、待てよ。もう絶対無理じゃん、これ。氷の剣は打ってくるじゃん。え、だから噛み砕く打ってくるよ。あ、もう絶対無理、これ。噛み砕く打ってきます、ちなみに。ほら、まあまあまあ、これはしょうがない。またもう一回頑張ろう。この一周でいろいろ学べたよ。まあこれで金の時期終わっちゃったらね、つまんないからね。頑張ろう。絶対にお前今度倒してやるからな。待っとけ。うにゃー、負けちゃった。ごめん、負けちゃった。負けちゃった。だったら遊びに来てね。負けちゃってごめんね。自分の記録。あれ、これ、ああ、後ろこれ見れるんだ。よかった、記録しといて。クロバット。クロバット。サーテング。これは勝ってるな。ドーゼル。確率はバトル始まった。何の確率？噛み砕く、打たれる。で、80% ぐらい入る予想で、絶対耐えるって言ってて。で、これで流星群打って。まじまねえな、俺はな。あと、ダッシュしてアクアテールを受けて。優勝はひるみの確率？こんなん決まってるとかあんだ。優勝やか、ひるみの確率なんて一定であってくれよ。ここ急所当たったのはもうしょうがない。縦の悪いとこが一番大事なところで出ちゃったらそうだね。優勢群が確定じゃないよっていうのが悪いとこだもんね。ここ外すのもまあ、え、わかった。ね、待って待って待って。もうさ、90% はめっちゃ外すっていう数値にしてるからさ、このフローゼルのアクアテルも外れたんじゃない？じゃ、多分俺が、気合玉打ってても多分絶対外れてたぜ。で、急所と。なるほどね。もろもろもろ。これはしょうがねえ。優勝じゃなきゃ耐えるんだもん。何回急所だった？2回急所？
いや、こうやって見るとクソ早。わお、分析通り。受け座させるわ。それまで待ってるよ、お前。絶対俺が勝つからな。はい、おやすみー。